優勝したのはね、
でも提供の方と40何年やってんだから大丈夫だよ。何点入ったの？何点入ったの？4点？4点？走れたら知っていいよ。ナイスイング。オッケー。
脳梗塞ここでなっても困っちゃうからね。脳梗塞になって心筋梗塞とか。人のだけ。美味しい。ちょっと待って。
さあこの回大事ですよ。先頭切りますよ。外野打球伸びるからね。
バックね。さあ、内野近いところでいいですよ。さあ、もう一丁、もう一丁。ナイスバッティング。言われちゃうよ。50ぐらい放たれるとこだって言われちゃうよ。大ちゃん、浅くない？でいけ。俺も映ってた？ナイスナイス、素晴らしい。